金子でございます。よろしくお願いいたします。盲学校の生徒がどういう見え方をしているのかというようなことを今小杉先生からねお話しいただきましたけども、どうでしょうかね先生方、イメージをお持ちいただけましたでしょうか。このパナソニックの特別研究指定で初めて特別支援学校のに対する助成をいただきました。その後中間発表ということですが、この特別支援教育、その中でもこの視覚障害の生徒さんたちというのは非常に数が少ないですね。全国で特別支援学校というのは約1000校ありますけれども、盲学校あるいは視覚障害の特別支援学校とも言ってますけれども、それは70数校ですね。でしかしその中で非常に幅が広い、見え方にもいろいろだという話がありましたね。この徳島県立盲学校でも幼稚部から高等部、そしてその後の専攻科まで3歳から60歳までの生徒さんがいらっしゃいます。でその生徒さんの見え方というのは全く見えない方もいるし、先ほどね説明あったような、その眩しいと見えないとか暗いと見えないとか、あるいはその小さなストローの穴から見てるような方ですとかね、いろんな方がいらっしゃる。でまさにその個別のニーズというのが非常に幅広いわけですね。それをこれまでは先生方がいろいろ苦労してそれぞれに合う教材を作って、教育に当たられていたわけですけれども、この ICT の活用によってその一度モデルを作る、あるいはそれをそうすればそれをまたいろいろにその変形していくというようなね、そういうことができるようになってきたのではないかなというふうに思います。個別化と同時にそれをその汎用性が増してきたということが言えると思います。でもう一つはですね、先ほどのお話の中にも出てきましたけれども、先生方も目が見えない先生がいらっしゃいます。でこの ICT の活用、これによって全盲の先生がパワーポイントを生徒の前でどんどん見せていくんですね。もちろんそのパワーポイントも生徒それぞれが持っているタブレット、あるいは拡大のテレビのところでそれぞれの見え方に応じてこう提示されるわけですね。もちろんそのパワーポイントの教材も全盲の先生がご自分で作られる、そういうような ICT の活用することによってこれまでの可能性というものが、非常に広がってきたというふうに思います。それを果敢にといいますかね、大変なご苦労されながら、初めてそのパワーポイントを使うというような、先生、どこの学校にもいらっしゃると思いますけれども、全盲の先生がそれに取り組むというのはやはり大変なことだろうと思いますね。それに果敢に取り組んでこられたということ、大変素晴らしいと思います。ただ先ほど申し上げたようにどう広げていくかということは、大きな課題です。視覚障害のお子さんというのは確かに全国では少ないです。徳島県立盲学校でそのある生徒さんのために作った教材というのはその学校ではその生徒さんのためにしか使えないかもしれません。ただそれを全国のにネットすることによって教材のデータベースを作る、それを全国で利用できればもっと多くの生徒さんがその恩恵を受けることができると、そういう可能性がまだまだあると思います。ぜひさらにご努力いただきたいと思いますし、また通常の教育にもこれは特別支援を必要とするお子さんの数というのは今どんどん増えてますね。小学校1年生で 9.8% のお子さんが何らかの特別な支援を必要とするという統計が昨年12月に文科省から発表されましたね。これは視覚障害だけではありません。落ち着きがないとかね、いろんなことがありますけれども、その個別のニーズに対応していく、そのための ICT の活用、非常に大きな可能性があると思います。この盲学校の本当に少ない生徒さんのための実践ではありますけれども、それが全国の先生方の日々の実践に役に立つのではないかというふうに思います。そういうことでさらに頑張っていただければというふうに思います。ありがとうございました。